こんにちは。ゆわりです。久しぶりです。皆さんお元気ですか？今日私はね。タイがすごい。会いたくて、あのソンタムって言ったんですね。ソんタんのあのソンタムターって結構あの屋台のところで有名ですよ。あの、そんたんの今パパやらないんだけど、人参とかきゅうりに混ぜて作ってますとそうめんですね。 そうーしてあと魚焼きとか鶏からけとかいろいろあとでこれ生の燻んちサインですよであと生のキャベツなんかタイに会いたいんでね帰れないですね2年でコロナのおかげさまでだからちょっと今ソムタムが貯めたくてあそいですねやっぱり食べたら元気になりますね <laughs> もう最近私、歳が悪くて、狛前のケチョビーのお休みで,で病院にいたんですよ。ですが、すごい高くて、で、明日26日にワクチンのコロナの注射ですよ。だから安心感にあの先に病院に担当の先生に会いて、あの、 相談さんですよ。収采って大丈夫ですかな？と言ってちょっと怖いんですよ。うん。今岡山県も大変ですね。みんな大変だけど、タイもタイも駄目ですよ。今もう1日で200人300人死亡で。ちょっと辛いんですね。うんだからこれからタイにお会,いお会いたいをちょっと抑えて。 自分に、タイ料理に、スクッと食べたいですよ。<laughs> そうです。はい、まあ、ちょっと食べ方の教えてあげますから、ぜひ <laughs> 見てくださいね、皆さん。お <laughs> いしそうでしょ、夕焼れが食べる。夕焼れでも、あの、生、あの、何生のエビがありますよ、これ。生のエビ、食べるんですよ。<laughs> 手に食べますから。 今お腹減った時から食べますじゃあみんなちょっと待ってくださいねはいみんな一緒に食べましょうこれでねそうめんですこれがそうめんですねでこれがきゅうりあのサラダのちょっと辛い酸っぱいですねハムろうん 美味しいしでよ。これがくんちんさいです。くんちんさいね。生に食べますよ。これ、ソメん。タイは、タイもあ,のありますよ。だから、カノンチーンっていうね、タイのカノンチーンっていうね。でも、結構見てるんですよ。ちょっと100%タイ見てないんだけど、で結構あの、日本のアグレので作って食べます。これですね、つけて。で、これ。 うん、美味しいですね。ねエビですよ。うん美味しい。これ、ちょっと辛いですね。辛い酸っぱいね。甘みがあるって。これ。キャベツ。キャベツで食べて。 うん最近のやっぱり昔は手で食べるんですね。スッポンフォークはしないんだけどで手で食べたらもうなんか田舎のあの地下の思,思い出しますね。結構手の方が美味しいんですよ。なんだろうスッポンでも美味しいんだけどちょっとなんか違うですよ。あの 地元の思い出うんค่ะสวัดดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ อยากกินส้มตำข่ดคิดถึงเมืองไทยก็เลยทําส้มตำข่ดแต่ไม่มีมะละกอ,กอใช้อานอแคลอทแต,แตงแล้วก็ขนมจีนเห็นไหมนี่ขนมจีนกินด้วยวันนี้รู้สึกอยากกินขนมจีนคิดถึงเมืองไทยค่ะนี่ดินโชว์เลยอร่อยแซ่บค่ะ ใส่กุ้งสดด้วยอืน้ำจิ้มซัมตำปลาร้าใส่กุ้งสดค่ะอืมใส่กุ้งสดอืมอืมมากินด้วยกันค่ะย่วดน้ำลายยวดน้ำลายรัวอ่ะอืม しい幸せですぜひみんなこれお昼ご飯ですはいお昼ご飯です、まあ、みんなお元気ですねお,お元気してくださいね私もあの明日のワクチンの1回目に注射しますぜひみんな ก็มาทำมันไปสิ่งโคนาณก็ค่อยเดียวมาเลยเนี่ยแล้วพาเจกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะสมตามค่ะอืมคือใจอีก